エルカチャンネル。はい、エルカチャンネルのショーでーす。緊急で動画を回してます。今病院に向かっているところなんですけど、朝起きたらですね、左足のくるぶしがものすごく痛くて、立ち上がろうと思ったら膝ぐらいまでこうビリビリきて、めちゃくちゃその足が痛くて立ち上がるのに苦労しました。まあそんな中で着替えたりして会社の方に向かったんですけど、車の乗り降りがきつくて、正直立ってる方が楽なぐらいでしたね。会社に着いて上の人に報告して、急遽病院に行くことになりました。さっきも言ったんですけど、立ったり座ったりするのが本当きつくて、もう歩く時もなんか左足だけつま先立ちでじわじわ歩くような感じで、足首の角度がつくと痛むんですよ。捻挫したかなっていうレベルじゃないなと。腫れてないんですよね、なんかわかんなくて。朝も湿布貼って靴下履いてみたいな感じで過ごしてるんですけど、会社で言われたのは痛風じゃねえかと。あ、それも疑いました。俺も腫れてないからですね、どうなんだろう。多少のことならですね、別に気にしないんです。痛い痛いとは言うんですけど、もうそれぐらいで終わっちゃうんです。今日のはもう本当、あ、これ無理だなと。歩くのに無理な状態なんでびっくりですということで、今から病院に行ってきます。エルちゃん、さあ病院に着きましたんで、何もないならいいな。はい、今診察が終わりましたよ。だいたい想像がついてる方が多いと思うんですが、そうです、痛風と言われました。お医者さんからも注意されまして、食生活を見直しましょうと言われました。よく痛風になっている方が会社にいるんですね。それであれはダメだよとか、これはダメだよとかよく聞くんですけど、いやー、なってしまいましたね。昨日の食べたくら寿司がとどめを打ったのかもしれないんですけど、あー、なんと言えばいいのかわかんないですけど、尿酸値がいっぱい溜まっちゃうと痛風とかその他の病気になるって言われたんですけど、清涼飲料水もダメらしいですね。お酒はあんまり飲まないんですけど、清涼飲料水も入ってるそうです。知らんかったな。もうこの暑さからバンバン飲んでたからねもう歩くのが歩けないから。薬も、ね、2日分もらったんで、また明後日病院に行きたいと思います。エルちゃん、はい、痛風になって2日目です。昨日の病院に行った後からめちゃくちゃ腫れて、くるぶしの形が分からなくなってます。昨日の朝はまだ形が分かるぐらいで腫れてなかったんですけどね。他のことができなくてもう結局ほんとそのまま寝てましたね。暑さもあるのかもしれないんですけど、食欲が正直言ってないんですよ。でも薬も飲まないといけないんで、まあ無理やりって感じで、今日はもう全然まだ飲み物飲んでるぐらいですね。ほんと何も食ってないです。で、薬を飲めば2日で収まるとは言われたんですけど、全然そんな風に見えなくて、なかなか
片足生活っていうのはすごい不便ですね。立ち上がるのもほんときついし、移動するのが大変で、自分の体幹のなさに驚いてるところです。ほんと足以外は問題ないんでいいんです。モヤモヤとした時間が過ぎてってます。エルちゃん、はい、うーふー、3日目。一昨日病院でもらった薬2日分だったんですけど、それを飲んでしまいましたので、まあ病院にやってきてます。昨日一昨日に比べたらですね、だいぶ歩けるようになりました。まだ痛いんですけど、普通の歩き方ができるようになりました。全然走ったりとかはまだないですけど、病院の方でもう一度話を聞いて薬をもらうのかどうなのか分かりませんけど、行ってみたいと思います。はい、今病院と薬局から薬をもらってきました。一昨日行った時に血液検査もしたんですけど、もう数値がですね9点ちょっとだったんです。上限が7だったと思うんですけど、超えてましたね。思い返せばですね、心当たりのあることがありますので、また薬をもらったんですけど、今回が2週間分もらいまして、前回もらった痛み止めの薬と、で尿酸値を下げる薬をもらいました。2週間後また血液の検査をしてどうなったかっていうのを調べるみたいです。まあ、2週間で変わるのかどうかってことなんですけど、もうあとは本人次第ってことでしょうか。食べるものとか飲むものとか、まあ、生活習慣病今まで以上に気にしながらやっていかなくちゃいけなくなりました。人のことだと思ってですね笑っていたんですけど、いざ自分がなってみると泣きそうです。会社も休んじゃってってるんで、まあ明日からは行こうかなと思ってますので、いやー本当迷惑かけたなとバカにできませんね。今思うならもう警告が出てた時にさっさ治療に当たればよかったんですけどね、痛いとかそういうのがなかったので舐めてました。それではまた2週間後に。エルちゃん、何が何何、いや俺が何聞いてんだよ何録画してんだろ、言ってるよ。大丈夫ですか。何が通風って聞いたけど、そうだよ。ダメうっせえうっせえよ。ずるするね。もういいよ、OK だよ。エルちゃん、はい、久々です。あれからですね1ヶ月ほど経ちました。それで今日はですね、前回行った時に血液検査をやってます。その結果を聞きに今向かってるところです。薬は飲み続けなくちゃいけないんじゃないかなと思うんですけど、数値が下がっていれば OK かな。はい、病院終わりました。検査の結果が、まあ、薬を飲んでるってことで尿酸値の数値がぐっと下がりました。痛風が出た時の数字が9点ちょっと、今回の結果が6点ちょっとだったです。許容範囲内に収まってますんで、まあ、この状態を維持していきましょうと言われました。先生からも注意を受けるのが、痛みがなくなってきたから薬を飲まなくなったりとか、
今までみたいにダラダラと生活しないでやっていきましょうと。痛風って言われてからはですね、30分ほどストレッチをしてます。またあんな目に遭いたくないんで、今後も気をつけていきたいと思います。なった人じゃないと分かんないから、余裕こいてたら本当痛い目遭います。ならないに越したことはありません。俺もちゃんと話を聞いとけばよかったと後悔しているところです。ということで今回の動画はここまでです。次回またお会いいたしましょう。これに向かってこい。バイバイ。